は13時39分発長見372号東京行きです。新先は列車で向かいまして、右側に1号車、2号車、3号車です。お見送りのお客様にあらかじめお願いいたします。柵からは離れていただきますようお願いいたします。黄色いレールブロック3番位置までお並びください。安全です。日経25番線急性303口向いて、はい、チーズ。あっちも線路。ほんまや。ほんまやほんまや。ほんまや。ほんまやね。線路いっぱい。ブーブーもいっぱい。ほんまや。到着？駅やな。あっちも線路。